秋田行き、ハイブリッドですね。寒いんだこれは。で、撮影するスポットはあの上、トンネルの上、あそこ遊歩道になってて上に行けるんですが、あそこから俯瞰をする、いつものパターンなんですが、今日は寒いんで動きません。こらたまらん、そんなんばいっすわな。もんで俺的にはそう、ここのね、上のところで、これが千畳敷、これはね、向こうまでつながってんすわ。行ってもいいんだけどね。千畳敷行くか、10分で帰ってこれるからね。こんな感じ行ってきますか。時間がないからね、行ったらすぐ戻ってくるみたいな感じになっちゃうけど、じゃあ頑張って行ってみましょう。だよね、冬の。夏も来てるね。冬は冬でいいんだよね。バイクで来た時はここ結構走りやすかったんですわ。で、なかなかあの交通量少ないからね、観光地とはいえ。車が止まったんですわ。よいしょ。バスもね、確かに、ね、大工バスも通った、この間通った時の年末か。で、あそこが潮吹き岩、わかるかな。これね、ちょうどね、裏っ側ぐらいなんだよね。そう、さあ戻りましょう。結構写真を撮ってしまった。はい。よいしょ。で、1枚。あそこのカーブから望遠でこっから狙って、あそこ狙うんですわ。あそこ、今車、黒い車があるとかね。あの辺りからこっちを見るんですわ。そう、先ほど出っ腹のシーンがこう撮れるんですよ。何倍っすね。で、よいしょ。ちょっと待って。ほい。よし。もうね、
もう大変なんですわ大変って自分が大変なだけでね、どうってことはねえんですけど、さてさて戻りますか。大体お凍ってるじゃん。あ、いいね、ちょっと待った、寒いんだな俺が。で、ビデオにして、よいしょ、見えるかな。はい、リゾート白神と滝でーす。滝でーす。嘘嘘、つららつらら。あ、かっこいいね。はい、はい。よし。偽物の滝でしたね。これ、リゾート白神のブナ編成になるのか。これ、前のあれだよね。キハ40じゃないよね、これ。ハイブリッドだよね。おう。HB300 サビ何号車かにあれがあるよね次のかな、ここだ。へえ、アルコールか。アルコールはいいけどな、金ねえんだもうまあなくはないんだけどさ、まあいいや。はい、ね、もう10分経ってないよねこれ、今日向こう行ってね、こう、まあいいやそんな塩梅でした。はい、千畳敷駅でした。